バオバンバンチャンネルのバーアキとバンバンチャンネルのオブケです。よろしくお願いします。今日は何をするかと言いますと、はい、ロケットサイダーを投稿して約3年が経とうとしています。そんなにたくさんの人に撮ってもらえたり見てもらえるなんて思っていませんでした。なのでやっぱりね、お祝いをしようと。お祝い、お祝いという名の試練を私たちに課そうと思って。試練で、やっぱもう3年も一緒にやってますから、何変わってるかな。世界一踊ってる。そりゃそうでしょ。ふざけ倒してるもん、なんだかのリブで。そうそんなにふざけちゃって楽しくやってんだったら、音がなくても完璧に踊れるよねっていう話を。音のない世界揃うのかってこと。そう、音のない環境だとどうするの。確かに、静かにしないといけない環境。そうだよ。じゃあ、音なって話だよね。別々で撮ろう。おのおの、おのおの、いけたらすごいよね。そう、いけるに越したことはないよ。いけたらもう胸張ってロケ祭を送り出そうよ。送り、どこに会うんかな。会いたいけどね。会いたいね。会いたいよね。会いたい。会いたすぎてるよね。うん。じゃあやろう。どっちから行く。俺もう行きちゃってる。もう合ってるわ。最初はグッジャケン、おい、お前ら。あ、そっか。ここからやるわ。うわぁ、むずっ。皆さん準備はいいですか？座ってる絵はこういう感じでやります。スタート！疲れた。歌わずにやるのは難しいし、歌うのも難しいし、うん。というわけで、そもそもロケ祭私動いてるかな。よし、じゃあ早速やります。やったるぜー。ミュージックスタート。どうよ。一箇所間違えたけど、まあバレないでしょう。おのおの踊って映像つないでみました。大丈夫かな。結構自信あったんだけど。まあでもスタートで揃えてあるから。そうだか、うん、自信は。ま、ノーミス。あ、すごいじゃん。ノーミスが前提やん、この企画は。見よう。見よう。行きまーす。じゃあ、ミュージックスタート。ミュージックないのに。あ、え、もういけてるいけてる。あれ、まあ、でもまだ許容範囲じゃない。ほら。今まず初めが違うな。でも合ってるやん今。あ、合ってる合ってる。私合ってる。僕が遅い。マイペースすぎ。マイペース。マイペース。向き合っちゃった。向き合っちゃったよ。向き合っちゃって。あ。めちゃくちゃ遅いかも。違う。あ、でもなんか文ちゃん追いついてきてない。そんな感情込めんな。ずれてんだから。もうサビなのよこっちは。そんなずれてる。終わるよ。終わるよ。もう早く、はい、乾杯して。巻いて巻いて巻いて。乾杯してるよ。もうもう飲んじゃってるよ。言われたしたから。もう何も困っちゃったよ。無視無視無視。もうあれ、私かも途中で早くなった。本当だ。もう離されてるから。おう、全然ダメだ。ダメすぎたわ。あれ、マイペースすぎたわ。ちょっと僕、ブンちゃんマイペースすぎたね。だから多分普段僕ってアーズに合わせてんねや。ね、そうだね。普段やったら逆にあっこまで行っちゃうってことだよね。そうだね。音楽ないとね、常に二人とも不安な顔してるわ。不安やったね。いやでもやってわかったけど、音楽大事やったよな。大事だよ。脳内再生できてるわ、うん、と思ってたけど、できてなかったね。脳みそだけじゃやっぱダメだね。ダメ。やっぱ音楽ありきだよ。音楽大事だね。音楽って大事。踊りには音楽って大切。大切。最近だと、うん、音楽といえば、スポーティファイじゃない？スポーティファイ？やあ皆さんこんばんは、ピーターです。今回はね、これをみんなに紹介したいと思います。じゃん、スポーティファイ。スポーティファイ？スポーティファイとはね、無料のストリーミングサービスなの。無料なの？そう、無料なの。便利。便利なんだよ、うん、どう便利かっていうとね、なんと4000万曲どこでもアクセスできる。4000万曲どこでもアクセス？どこでもアクセスできるな。便利。便利なんだよ。プレミアムプランっていうのがあるんだけどね、機能が多いんだよ。まず一つ、広告がない、ノンストップで聴けるんだ。
して次、好きな曲を好きな時にダウンロードできるんだ。ジェシーはどんな曲を聴きたいな。ジェシー、私が君はジェシーだ。そうだジェシー、これは大切、高音質で聴けるんだよ。これは一番大事かもね。そしてなんと今回この動画を見てくれたパソコンまたはモバイルまたはテレビの前のみんな、概要欄の URL からね、新規登録してもらえると3ヶ月間100円で登録できるんだ。びっくりしちゃった。みんなも登録してくれるかな。いいと思う。ということでピーターのおすすめは以上だ。ありがとう。またどこかでお会いしよう。またな。本日は音楽なしでロケ祭踊れるのか挑戦の巻でした。いや全然ダメだった。意外と。ちなみにロケ祭 Spotify に入ってるから。あ、本当？そう、だから概要欄に貼っとくんでみんなもたくさん聞いてみてください。ぜひ聞いてみてください。 Spotify に便利だし登録してみたいなって思ってくれた人はね、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。お願いします。じゃあみんなまたね。